それでは始めます。皆さんこんにちは。あなたも出版チャンネルナビゲーターの永見正樹と申します。よろしくお願いいたします。今日はですね、今日はちょっとお知らせをしたいことがありましてですね、こちらですね、こちら、私の最新刊であります最後の散歩道という、これはですね、実際にあった2006年に京都で起きた事件、そしてその裁判、そのこれをテーマにした絵本でございまして、はい、これ介護、家族の介護をテーマにした、まあ、テーマは重たいんですけれども、これからのですね、日本の問題点を、まあ、普通に文章で伝えてもなかなか伝わらないだろうなというふうに思ってですね、絵本という形式で、まとめまして、まあ、制作には1年ぐらいかかったんですけれども、まあ、それ絵だけでなくてですね、私この文章も大変だったんですね、実は。本当重たくって、この原稿からもう何回離れようと思ったことかと思ったんですけど、自分が企画したものですから、自分が企画したものだからちゃんと自分で、ね、蹴りつけないとなと思って頑張って書きました。はい、こちらですね、3月25日に、YouTube ご覧の方、2019年の平成31年ですね、平成31年の3月25日に発売で、今日で1週間ちょっとですかね、1週間ちょっとで嬉しいお知らせがございましてですね、こちらこちら、はい、おすすめというですね、このコーナーにドーンと面出しでこんだけ並んでいる、これ全部最後の散歩道でございます。はい、まあ、自慢ではあるんですけども、自慢だけじゃなくてですね、こういうことが出版では起きるんだよということです。はい、これは東京の二子玉川のですね、蔦屋家電という店、家電を売っている中に本が、ね、あったり、そういう新しいライフスタイルとか組み合わせをね、楽しめるような、そういう斬新なコンセプトの話題のお店なんですけども、ここでおすすめというですねことで、最後の散歩道はこんだけ大展開してくださっていると。でこれはですね、この蔦屋家電のスタッフの方が自主的にやってくださったそうで、このように、はい、あれ、横ポップカーンですよね、最後の散歩道という、これですね、あ、じゃあこれか、これですね、最後の散歩道という、ポップというか説明のプレートを作ってくださっているんですね。はい。ちょっと見にくいかもしれませんけど、ちょっとカメラが安物なんでですね、ちょっと見えないかもしれませんが、このようにですね、この人商業出版で、つまりこの版元の出版社の方がこの本の制作のために出資をしていただいて、でさらに今回ですね、クラウドファンディングでこのイラストレーターの方の原稿料の一部をですね、募るということで、そのクラウドファンディングもおかげさまで成功してですね、一冊の本にまとまったということなんですけども、こういうふうにですね、出版でも商業出版ですと、このように、はい、このように書店さんから応援してもらえたりとかするんですね。二子玉川はちょっと千葉から、うち来たりした千葉から遠いんでですね、なかなか。だからバーベキューかなんか用事があれば行くんですけども、なかなか行けないんでですね、まだ行ってないんですが、渋谷のですね、大型書店とか、池袋、秋葉原とか、そこでもですね、平積みできるぐらいのレベルの仕入れがあったようなのでですね、私は、今度行ってみようかなと、挨拶ぐらいしようかなというふうに思ってますけれども、このようにですね、はい。このように、商業出版というのはですね、はい。いろんな方ですね、例えば、まあ、もちろん編集者ももちろんですね、書店営業の方、あるいは書店に働くスタッフの方、あるいはマスメディアの方ですね、マスメディアの方とか、いろんな関係者、そして読者の方々ですね、が一体となって一冊の本を盛り上げてもらえると、そういうですね、縁とか出会い、こういうものがあるわけです。もちろん自費出版でもですね、自費出版でも本という形はできるんですけれども、本屋に並ばないことが多いですね。本屋にすら並ばないことが多いので、基本的に自分で売るということになってしまいがちなんですね。もちろんですね、自費出版ですごい売れた本っていうのもあります。私の無料体験講座の2日目かな ?2 日目でですね、説明していますけれども、自費出版で売れた例、ベストセラーの例というのがありましたけれども、それはあくまでレアケース
なんですよね。G 出版で売れた例というのは、まあ、あそこの講座で行った以外でも、あれです。島田洋八さん、島田洋一さんか、島田洋一さんのですね、佐賀の若林バージョン、あれももともとは G 出版だったんですけれども、まあ、タレントパワーもあるかもしれませんけども、バッと売れたという例もありますは、あるはあるんですけれども、やっぱり商業出版ですと、はい、出版社にとってもですね、売らなきゃいけないというモチベーションが高いですし、はい、そして、書店の方、あるいはマスコミの方、はい、あるいはその関係者の方ですね、いろんな読者の業界の関係者の方とかですね、を応援してもらえるというメリットが、はい、嬉しさもあるんですね。だからいろんな展開もしていきますし、まあ、それだけじゃなくて、本を商業出版で出すということは、その出版社が出資をするほど価値があるというふうに公認されたようなものですので、皆さんがもしビジネスとかですね、ビジネスとか、あるいは、工事とかコンサルティングとかですね、治療科とか修行とか、そういったことを展開してらっしゃる方、講師のですね、セミナー講師とかですね、そういった方の価値もだんだん上がっていくと、自分の価値も上がっていくと、そういう、はい、ことがあるわけです。自費出版でももちろんですね、本という形はできるんですけども、本という形はできるんですけれども、はい、商業出版とはまた違う景色になるのかなというふうには思いますね。はい。なので、商業出版、もちろんですね、100% クリアするというわけではありません。この出版コンサルティングというのは、いわばですね、大学受験とか資格試験の予備校のようなもので、あるいはコンサルティングだと、まあ、個別指導ですね、個別指導とか、そういったものに近くですね、100% の合格をもちろん保証することはできなくてですね、もちろんその本人の頑張りということがあって、あくまでこちらはサポートと、だからできることをサポートするということで、本人の努力、プラスですね、それを短縮、その努力の期間を短縮したりとか、手間を省くとかですね、そういったことのサポート。これをするのが、出版のコンサルティングというものなんですね。でも、やはりこの商業出版を果たす、ね、その果たした後の景色というのはですね、格別なものがありますのでですね、一つ山を越えた、その喜びというのは、その、ね、商業出版にチャレンジした方でしか見えない景色であることは確実なんであります。そしてその途中でやっぱりどうしても諦めちゃう人がいますけれども、その諦める人が多いからこそですね、忙しいからといってですね、諦めてしまったりですね、その夢を、目標を忘れちゃったりとかですね、日頃の忙しさですね、そういう人が多いからこそ、出版を果たすという価値がですね、優位性が上がっていって、まあ、同業者に比べてですね、出版をしたということが、ステータス一種ですね、になっていくということでございます。いや、もちろんですね、純粋に、私はこの人生で生きていただきたいとね、残したいと、自分の考えとかですね、アイデアを残したいというのはもちろんいいんですけどもね、ビジネスにとっても、人生にとってもですね、好転していく、そういうきっかけになるというのが商業出版でございますので、一生に一度はですね、チャレンジをですね、してみてはいかがでしょうか、というおすすめでございました。はい、お便りを、読みますと、これ、はい、もう本当に一番今まで13冊書きましたけども、13冊書きましたが、一番苦労した本と言っても過言ではないですので、ぜひ、はい、そう、弁鎮です、斜面、まあ、なかなかないですよね、これね。でもちろんですね、はい、これがいつまでも続くわけではなくて、1週間持てば、上出来かなと思いますね。一週間これの状態で置いてもらえれば、本当に上出来かなと思います。日本では新刊が毎日平均200冊以上出てますのでですね、その競争に勝つということなんでですね。はい。で、私、個人的にもいろんなですね、対策、マーケティングとかですね、そういう売りの場所の対策をしております。それさすがにちょっとこの YouTube とか、無料の配信ではちょっと申し上げられないんですけれども、結構泥臭いことをやってますのでですね。はい。
で肝心の、本当はですね、出版直前までに済ませなきゃいけないことがですね、ちょっと私のコントロールできない事情で、コントロールができな、効かない事情でですね、ちょっと伸ばす、締め切りになってて、それも、まあ、今週中には決着をつけなきゃいけないなというふうに考えております。ですね。まあ、それは出版後の話ですので、もちろん、出版までの、までの道のりですね、出版までの道のり、こちらに伴走していくですね、そして出版を実現させていくと。いうそのサポートをするのがですね、じゃあ長峰文章塾というコンサルティングサービス、出版コンサルティングサービスでございます。現在ですね、無料体験ですね、講座、こちらをウェビナー形式で行っておりますので、はい、https://長峰塾.com、こちらでですね、はい、アクセスをすればですね、まず、0日目という案内動画がですね、3本貼ってありますので、まあ、それもトータル1時間超えますけれども、これでもし、はい、続きを見たいなと思ったらですね、メールアドレスを登録していただけたら、1日目から7日目まで毎日そういう動画が届いていくということになります。はい、でこの長峰文章塾の特徴はですね、ビジネス書だけじゃなくて幅広いジャンルに対応すると。ということですね。私自身がですね、ビジネス書だけじゃなくてですね、こういった絵本とかですね、はい、ある意味出版が難しいジャンルにあえて挑戦しているということで、ノウハウも蓄積しますので、こういうビジネス書とかですね、ノウハウ本以外のジャンルでもですね、対応するということを強みにしております。そして書き手による書き手のためのアドバイスをしない出版コンサルティング、こちら私はライターとして現役でやっておりますので、書き手の気持ち、悩みですね、辛さ、それはもう非常によく分かると、痛感しているところでありますので、もちろん喜びもあるんですけどもね。ですので、皆さんも書き手としてデビューするということでしたら、その書き手としての、書き手の先輩としての立場で伴走していく。さらに、一方的にアドバイスをしないという、これをモットーにしております。ですので、ご自身の、気持ちですね、出した。クライアントさんの気持ちいいですね、そちらに最優先で寄り添って、さらに、可能性を質問などでですね、掘り下げていって出版の可能性を極限まで引き上げていく、そういうサービスでございます。はい、はい、でお便りを、はい、本を出すのにお金がかかるからっておっしゃる方がいて、商業出版目指そうよと口から出たことがありました。そうなんですよね、お金かかるはかかるんですけれども、まあ、かけてね、自費出版で出してもですね、影響力が、こういうふうな影響力がめったに正直ないんですよね、正直。お金払ってもですね。だから、あえて商業出版、つまりですね、ビジネスとして出版するというところにチャレンジするというのは非常に価値があります。はい。もちろん 100% ではありませんが、本当頑張ればですね、100% に近づくぐらいの可能性は高まります。そして資格試験とかそういう予備校とかですね、大学試験とか、それはもう一年に一回ですよ、チャンスはですね。一年に一回ですけれども、商業出版のチャレンジはですね、一つの出版社でダメでも、いろんなところに挑戦できるということですね。だから、可能性は非常に広がっています。もちろん同時並行でやるのは、またそれはまた別の話でですね、やっていいのか悪いのかというのがありますけれども、はい、商業出版、一回失敗してもね、むしろそっからがスタートでですね、そっからまたブラッシュアップをして再挑戦するということは非常に意義があることです。それではですね、本日は以上でございます。ご視聴ありがとうございました。失礼します。